皆さんこんにちは。ありがとうございます。見ていただいて、ダイエットね、必ず痩せる方法ということで、実際に成功しないと意味ないって思いませんか？1ヶ月でマイナス15キロ目指しませんかという、まあ痩せてる人はね、そんなに痩せたら大変だよというふうに思うかもしれないんですけど、まあ、とりあえずこれやってれば痩せるよというふうなものを端的にパパッと伝えていきたいなと。日々の食生活っていうのを見直しましょうっていうことなんですよ。で、通常1日3食食べていますよね。で、それをちょっと、まあ、改善していこうかなっていうことなんですけど、炭水化物っていうのを取れば太るんですよ。炭水化物は抑えましょうということですね。まずメインのダイエット方法としては炭水化物を抜くということです。炭水化物を取りすぎると、太ってしまいますので、まあメインになるわけじゃないですか。主食になるわけですよね。例えばパン、麺類、ご飯とかね、そういったものになります。ただラーメンとかパスタとかそういったもの、うどんとか、まあ、蕎麦とかも一応炭水化物になるんですかね。そういったものはあまり食べないというかね、まあ我慢するって言ったらあれですけど、一旦諦めましょう。ここはね、一旦ダイエットするというふうなものであれば、一旦これ惜しいんですけど、諦めましょう。あと糖分ですね。糖分はもう全カットですね。フルシカトでいかないといけないんですよ。これが、しんどいじゃないですかっていうふうにね、言う方もまあもちろんいるんですよ。だけどなんとですね、今度、まあ、実践してやってるやつがもうやばいんですよ。これやばいやつ見っけたっすね。甘いものも取れます。甘いものも取って、そこまで無理をせずに運動せずに痩せれるという、もう究極やってます。究極のやつ見っけたっすね。これは実際にやりました。たまたまね、私に対するその何ですかね、体質でそうなったんじゃないのって言われれば、まあそうかもしんないですけど、それを言ったらもう自分で試して実践しましたっていう意味がなくなっちゃうので、あんまりこう突っ込まれてもその辺はちょっと分かんないんですけど、まずですね、皆さんチョコレート効果って知ってますかね。聞いたことはあると思うんですよ。お菓子売り場で売ってるやつなんですけども、いいと健康を考えた高カカオポリフェノールチョコレート効果、チョコ 72% ね、すごいですね。この 72% というのがいいらしいんですよね。 72% 以上の、チョコレート、食事をする前に、1袋大体 5g らしいんですよ。この1袋 5g を食べることによってすごい効果が起きると。チョコレート効果、まさにチョコレート効果なんですけども、この効果がすごい。何が起きるかというと、いくら食べても太らないってやばくないですか。いくら食べても、何を食べても太らない、そんなんある、そんなんあるのっていうところなんですけど、これすごいですよ。以前なんかテレビ番組ですね、実際に試してた方が、ちょっと名前わかんないですけど、テレビ番組の名前もわかんないけど、実際やってた人がいて、ほんと結果が出てるんですね。太らないっていう風なものでやってたんだって。チョコレートを食べるんですよ。食事をする前に、このビターなチョコレートあるじゃないですか。一粒のかけらみたいな感じなんですけど、食事をする直前に、チョコレート成分が 72%、まあ 70% 以上のチョコレートの濃いやつですね。それを 5g ほど食べて、そこから食事をすると、いくら食べても太らないっていう風な実験があって、本当に1日使うカロリー数ですね。それが成人男性だと 2400kcal、 成人女性だと 2300kcal というふうに言われているそうです。そのカロリーよりも多くカロリーを取ってしまうと、どうしても使い切れなかったカロリーが残って脂肪になって太るというふうな感じですね。それが結局太る仕組みですね。いや、結局その一番効果があるのは炭水化物を抜くというダイエットですね。炭水化物を抜くとびっくりするぐらいに痩せます。このスピードが速いんですよね。毎日体重計に乗って、今の自分の体重をチェックしてください。毎日体重計に乗ります。で、今自分が何キロだったかというのを壁に貼るんですよ。何月何日、何キロって書いておくわけですね。で、目標っていうのも隣に書いておくわけですね。何それさんだったら現体重が68とか書いて、目標体重53ですね。15キロ、マイナス15キロを頑張って達成しようと思ったんですよね。その53ってのは 何かっていうと、まあ、BMI 指数っていうところの平均体重ですね。身長155センチで平均体重が、まあ 52.5 なんですよね。52.5 キロ。それに近づければなっていうふうに。まあなんなら別に50キロ目指してマイナス18キロでもよかったんですけども、とにかくマイナス15キロを目指して頑張って、まあやり遂げたっていうことなんですね。必ず痩せます。大丈夫です。痩せるってただ単純にこう痩せればいいとかじゃなくて、何ですかね、自分磨きとか、健康管理の上で、続けていった方がいいよっていうふうなことですね。そういうものを続けていけると、まあ成人病の予防とかね、そういった面でもいいのかなと。健康でいられるってことですね。健康でいることがどれだけ重要なのか、
どれだけ実は大変なことなのかっていうのは、病気してみると分かると思います。入院したりすると分かると思います。やっぱり元気が一番だなって思うんです。通常生きている中でですね、常に、健康でいるわけじゃないですか。ベースとしてね、普通に生きていく中でベースとして、健康というのは常にそこにあり、それが普通でありっていう感じで思ってると思うんですけども、そうはいかない場合もどうしてもね出てきてしまうんです。どうしても出てきますよね。なのでその常に健康でいるためにはどうしたらいいかっていうものの一つとしては、その体重を管理するっていうことになってくると思います。やっぱり何ですかね、太っているよりも痩せていた方が、余裕があるというか余力があるというかね、多少太ってもいいやぐらいの感じで余力があるのかなっていうふうには思うんですけども、実際にこれ痩せるとなったらある程度の覚悟が必要ですね。覚悟、一番は覚悟、やるんだっていうふうな強い思いですね。だから結果が残せませんでした、うまくいきませんでしたっていう人たちはおそらくもう途中で諦めたからなんでしょうね。諦めたら無理です。何やったって無理です。なので諦めずにね、そこは頑張っていただきたいと。必ず結果が出ますし、やったらやった分自分の身に返ってきますので、これはやった方がいいですね。で、夏に向けてやっぱりこうかっこいい自分になれたらいいなって思ったんですよね。モチベーションが一番大事なんじゃないかなと。モチベーションです。これね、モチベーションっていうのがどうやって保つんですかっていう質問があったんですよね。ずっとその食事制限というかね、そこまで苦ではないんですけども、あの手この手でアイデアを絞ってですね、どうやったら痩せるかなっていうのを常に考えていった結果、別に何も食べずにダイエットするっていうのも無理っていうことが分かったので、生命の続く限り何かしらの栄養素を取ると、食事をしていくっていう中でですね、やっぱり食べ過ぎたりすれば貯蓄に回るわけですよね。だから貯めていいのはお金だけっていうやつですよ。だから脂肪なんかいくら食べてもしょうがないんで、ちゃんと使っていくと、いろいろな規制が自分の中にできてくるわけなんですよ。これを食べたら太るだろうな、今までこれ自分が努力してきたことが無になるだろうなっていうふうに一歩ね、行動を起こす前に考えてほしいんですよね。で、じゃあどうやってそのめちゃくちゃお腹が減ってる状況の時に食べずにやり過ごすかっていうのもあるんですよ。とりあえず水一杯飲むんですよね。水とかカロリーのないものですね。ウーロン茶とかいろいろあると思います。特にウーロン茶とかだと脂肪を燃やす、効果が得られるっていうふうにも言われていますよね。油分を溶かすっていうふうに言われているような、健康にいいようなものを選んでいくっていうことですね。ジュースの中には相当量の砂糖が入っています。めっちゃ入ってるんです。もう溶けなくなるほど砂糖が入ってますので、あとは保存量ですね。それを品質を保つために保存量っていうのが必ず入っています。添加物ですよね。だからあんまり良くないと。かといって全然食べないわけにいかないですね。摂取しないわけにもいかないんですよ。多くの加工品の中にはもう絶対入ってるんですよ、その保存量っていうのが。もうしょうがないことです。だから全部自分で自炊して材料から作るっていう風なもので、無添加のものを選んでるんだっていうんであれば、そこまでできたら本当すごいですけど、それはなかなか現実的ではないの で誰でもできて簡単 で実際に痩せれて運動もしたくないっていう風なものであれば、どんどん限られてはくるんですけど、できなくはないんですよ。これできなくないんですよ。実際にやりました。何をするかというと、カロリーっていう風なものを意識するってことですね。食事を意識していきましょう。そうすれば今日より明日、明日より明後日と必ず目に見えて結果が出てくるんです。結局その継続していかないといけない中で、負担をかけずにいかにしてやっていくかっていうのが問題になってくるんですよ。なんかどちらかというと自分のためにこれ言ってるんでなく、私がいろいろ提案したダイエット方法っていうのがあるんですけども、そちらをやったことによって皆さんがですね、効果出た、やったっていうふうにね、喜んでいただければいいなと思ってお話ししてるんですね。ぜひですね、夏に向けて自分史上一番かっこいい自分になるぐらいの勢いでですね、目標を持って臨めばいいんじゃないかなって思うんですけども、目標を持たずにそのダイエットするよりも、目標を持ってダイエットをした方が絶対に結果は違ってきます。で、何も分からずにやっているよりも、なぜそうなるのか理解した上で、取り組むのでは全然結果が違ってくるんですよ。難しいでしょうっていうふうに言われたんですけども、実は難しいか簡単かっていうのはその気の持ちようかなと思います。運動して食事制限をしてきちんと考えながら、そのカロリー摂取とか考えながらやれば、それなりに、もちろんなります。トレーナーがいなくても自宅でもできることってたくさんあると思うんです。で、なりそえさんはずっと毎日やってるんですけども、1日100回腕立て伏せやるとかね、
ただそれは筋力的に難しいとか体力的に難しいっていう風な方は別にやらなくてもいいと思います。単純に痩せたいっていうのであれば朝、ホットコーヒーですね、この暑いのにホットコーヒーかと思うんですけども、あったかいものを飲んでゆっくり飲むんですけども、でそれで代謝を良くして目覚めを良くするってことなんですね。カフェインが入ってますので目覚めいいですよね。でそこで終わり、もう朝終わりですよバナナ1本とか食べても別にいいんですけどね、そちらはいいと思います。バナナダイエットとかですね、もうバナナしか食わないみたいな極端なダイエット方法はやめた方がいいです。なんでかっていうと、いくらいいものでも食べ過ぎるとやっぱりいいもの、本来いいものなんですけども、あんまり偏った食べ方食生活をしていると途端に健康が害されてきます。なので栄養過多っていうものになるんですよ。なのでバランスよく取らないといけない。で重要なのは食べても太らないものをたくさんもう飽きるほど食べてほしいということなんですよ。だから無理してるわけじゃないじゃないですか。食べても太らないものっていうものがありますので、そちらを食べていただくと。で何それさんがやってる方法ですよ。何それさんがやってる方法でマイナス15キロ1ヶ月で達成した方法は、朝ホットコーヒーを飲むで終わり、で昼が茹でたキャベツと卵2個です、茹で卵2個です。それに塩をかけて食べる、またはノンオイルドレッシングをかけて食べる。で味もやっぱ飽きてきますので、ノンオイルドレッシングも例えば何ですかね、なんかいろんな味あるじゃないですか。そういったものでとにかくノンオイルにこだわるってことですね、ここのポイントとしては。で食物繊維は取りましょうと。これは便通に関わってくることですので、便秘予防ですね。で消化器官をちゃんと働かせましょうということなんですね。消化器官を、きちんと使っていないと、例えばね、あんまり極端な食べないダイエットみたいなのやってると胃とか腸とかに負担がかかってきまして、胃潰瘍とかね、要は胃酸で、自分の胃酸で胃を溶かしてしまって潰瘍とかになってしまう場合もあります。もちろんそれも食べれないストレスっていうのが出てくるかと思うんですけど、ストレスでなるとか胃酸によるものでなるとか、そういった胃がムカムカするとかっていうのも胃酸が出過ぎているようなものでなる場合もあります。なのでなんで茹でたキャベツかっていうと、ここもねまだポイントなんですけど、ビタミン U っていうのが入ってるんです、キャベツに。でそのキャベツに入ってるビタミン U っていうのはキャベジンっていうその成長薬、胃腸薬としても使われている栄養素ですね。ビタミン U っていうのを取っとけば、胃腸にも優しいという。で茹でてるっていうところがまたね食べやすいんですよね、茹でた方が、生野菜よりも。なので茹でてます。で卵、茹で卵なんでっていうと、これはタンパク質ですね、動物性のタンパク質です、ここはね。で夜は夜ご飯食べるときには、ここはもう割と普通なんです。ご飯茶碗一杯の白米、まあもっと言えば玄米とか、玄米はすごく栄養価が高いというふうに言われてるので、玄米ご飯、あれもね、まあ食べ慣れると美味しくなるという、噛めば噛むほど味が出るみたいな感じになります。で逆に白米っていうのは消化吸収力が高すぎて、まあ糖質として残ってしまうというふうにも言われています。で単純に何ですかね、炭水化物を抜けばびっくりするくらいめちゃくちゃ速いスピードで落ちます。でこの1ヶ月間で15キロをマイナスするって言った時には、何それさんもこれやったんですよ。これは正直もうねしんどかったっすね。だって炭水化物ってご飯でしょ、パンでしょ、うどん、そば、ラーメン、こういったもの一切食べれないんですよ。炭水化物を完全にシャットアウトしたダイエットをするともうびっくりするぐらい別人っていうぐらいに痩せるんですよ。もう本当に自分がもう別人になりてって思った場合、覚悟して臨めば全然いけます、やれます。